度じゃん。なんならちょっとマイナス寄りになってる。凍るやつや。おい、こりゃ渋いぞ。渋いどころじゃないよ。ちょっと私カンナの動きを。ああ、ええやん、ええやん、ええやん、エロいやん。いねえねえ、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 こりゃ。いや、いねえ、これはいないよ。いない、いない、いない。動きはいいっすね。ここいない？いない。はあべ。え、何したの？うえータックルごと追ってくんじゃん。タックルごと追ってくんじゃん。もうちょい長えの。これはあんま変わんねえか、長さ。変わんねえ、短え。はい、つくばればいいんじゃない？持ってく？あ、これすんげえ絡まってたよ。一回ベルほどくよ。え、これ何？戻る？曲げばいいの？そう。え？あ、そうなるとね、きついから、そのガッと思いっきりやればいい。いい？やって。壊れるよこれ。止めるとね。あ止めるとね。ああ。やば、おもろ。ウケるわ。ああ、なんとか。やば。サムネやんこれ。やば。おお、いる。いるいる。こっからちょこちょこ出てくるってよ。うん。ほら、あ、やりました。そーれ。いいサイ
ワン。いるよね絶対。こうが割れ目。いた？見えねえんだけど。うん。出ない。マジ？お、違うか今のは。出てきた？やば。ほら。木に引っかかって。穴釣りやん。あ、いやどうだ。ないね。ない。阿川にして走ってって合わせました。すげえな。不定止。でも長さはちょっとあれかもしれない。ないかも。太っ。しかもいいよね。うわー、あるじゃん。あるね。ある。ありそう。やってんな。ありがとう。取れてねえけど。